パとママが口を揃えて何時何時だと思っているのとバイトを始めて時間が足りないパパとママに真実を話したら少しも昔驚くでしょうね素敵な彼氏ができたのと言ったら等身大のクジラが食べたい二人揃って笑った恋の交換刺激は誰のため熱い恋が始まり僕とが弾ける恋の交換刺激は誰のため恋はいつも Tell me why 魔法にかかるほっとヨガを習い始めたの素敵なダーリンあなたのためなの有酸素運動も欠かさず毎日彼は誠実少し無口だけど好きなことはたくさん話してくれる時間を忘れて子供のように EP 版のレコードが好き恋フランシスで